うわあ、大変だ。トンネルが壊れちゃった。働く車やパワーショベルが助けに来るぞ。トーマスも大活躍。こんなところにトンネルなんてあったかな。トンネルを抜けたら踏切だ。やっほー。トーマスの次はゴードンがやってきたよ。お次はパーティーとペンキで汚れたトーマスだ。ライアンとヒロも並んでやってきたよ。レッツライド。あれ、通れないぞ。うわー、大変だ。ウィルソンがトンネルを壊しちゃったぞ。ててててててて。よーし、気を取り直して出発だ。ウィルソンそのまま行っちゃったぞ。大丈夫なのか。今度は新幹線がやってきたぞ。かっこいいな。いやっほー。あれね、なんだか狭いトンネルだな。うわー、挟まっちゃった。ひえー。うわー、なんで止まってるんだ。ぶつかるぞ。うわー、ドヒャー。大変だ。トンネル内で事故発生。わー、大丈夫かい。助けを呼ばないと。よーし、働く車さんたちを呼ぼう。オーケー、僕たちに任せといて。消防車にパトカー、ゴミ収集車に救急車、交通パトロールに幼稚園バスも駆けつけたぞ。いやっ、よし、みんなで助けるぞ。うわ、すごい砂だな。いえ、重たいな。はしごも届かないぞ。なんてこった。これは僕たちじゃどうにもならないぞ。僕は何をすればいいんだ。全然ダメだ。困ったな。どうしよう。イエーイ。よーし、僕たちに任せて。今度は工事車両たちが駆けつけたぞ。よーし、僕に任せておいて。パワーショベルで土をすくうよ。すごいパワーだ。すくった土はダンプカーに下ろすよ。よし、いっぱいになったぞ。よいしょっと。ホイールローダーもたくさんの土を運ぶよ。よし、もう少しだ。みんな頑張れ。よし、もうちょっとだぞ。最後はこのワイヤーで新幹線を引っ張り出すよ。引っ掛けてトーマスが引っ張るよ。よいしょ。よし、出てきたぞ。わあ、助かったよ。ありがとう。トーマスも働く車たちも大活躍だったぞ。